2023年、10月12日、彦島瀬戸内新聞ニュース号外で、ございます。まず本日ね、東日本台風が上陸してから14年ということになります。10月12日、2019年の10月12日のことでした。まあ、東日本台風が、まあ、静岡県ね、上陸して、まあ、関東地方ね、横切って、さらにね、まあ、東北地方ということでね、まあ、この台風によって、まあ、宮城県ね、福島県、あるいは群馬県、まあ、関東地方ですよね、そして、長野県、まあ、かなり、それ非常に広い範囲でね、土石流の土砂災害、あるいは、河川の氾濫による災害、起きました。まあ、本当、まあね、特に福島とか宮城はね、東日本大震災のね、被害がね、まだ十分にね、復旧復興進んで、ね、完成しきってない中でのね、また台風という大災害ということになりましたし、またまあ、そのね、なんていうかな、やっぱりその、一つの今、そのね、台風、東日本台風の記憶っていうのはやっぱりもう、絶対に大丈夫はないということなんだろうな、というのはね、本当に思いました。うん、まさかという場所でね、大洪水になる。まさかという場所で土砂災害が起きる。これがね、東日本台風のね、教訓だったというふうに思います。まあ、今年はね、台風がね、まあ、9月以降は少ないという状況になってね、ついついね、油断しがちでありますけれどもね、まだまだ日本のね、南海上ね、海水温が高いという状況にもありますしね、今後ね、もしね、台風が発生した場合、あっという間に発達してね、来ると。今、天気図になくてもってこともあります。今ね、まあ、小笠原諸島の南の方に台風15号があって、これはね、まあ、東の方へ逸れていくって予想になってますけどね、その後もね、いつね、どこでね、また、あるきっかけで台風が発生した場合にまた、これがね、どういう動きをするかということはね、全く油断がね、まだ今シーズンもできないという状況はね、続いていると思います。そしてね、まあ、ほんとね、バイデンもね、余計なことしてくれますね。ハマスをね、純粋な悪のようにね、呼ばって、ね、パレスチナとイスラエルの、戦争というべき状態。だけどね、まあ、そもそもね、パレスチナをね、ずっとね、侵略してきたのはイスラエルですよ。だから昨日今日ね、戦闘になってるわけじゃなくてね、今まではずっとね、イスラエルの方がね、死者は少なくてパレスチナの方が多かったっていう状況がずっと続いてきてね、今回ね、急に急なね、ハマスの大攻勢によって、まあイスラエルの油断もあったんでしょう。かなりね、イスラエルの方がね、千人以上が亡くなっているという状況があって、それでね、まあ本当、衝撃を受けて、ね、イスラエルが騒いでるというのが一つのね、です。もちろんね、ハマスがね、やってることもね、もちろんこれはね、国際人道法違反ですよ。しかし、イスラエルがやってる空爆もね、これまたね、国際人道法違反であるというふうにね、これはね、言わざるを得ない、そういうね、状況がね、うん、あるというふうにね、言わざるを得ないというふうにね、思うわけであります。まあね、どうこれ考えるかっていうのはいろいろね、あるわけですけれどもね。うん。とにかくね、今ね、地上戦がね、本当始まってしまった、本当大変なね、ことになります。まあ本当にガザではね、まあもうそこの本当のね、地上戦になってね、あれだったら本当ね、両方にね、もう凄まじいね、満タンの死者が出ると。いうことにこれなっちゃいますんでね、もう、泥沼ゲリラになったらね、大変なことになります。ハマスはね、ほんと純粋に悪呼ばわりしたバイデン。本当にね、これダメだなと思いましたね、これはね、うん、この男は。うん、まあ、イギリスもフランスもダメですよ、はっきり言って。うん、結局ね、こんなんじゃもうね、全然ロシアをね、批判できなくなっちゃう。うん、ハマスをね、ハマスの真っ赤に一方的に批判して、非難してね、イスラエルへね、これまでにやってきたことをね、不問に付してたわね。これはもうね、完全に、ね、うん、ロシアをね、批判できないということにもなっちゃいますしね。かなりこれでね、
やっぱりこう、米英仏のね、対応を見てね、ドン引きしてる人もね、特にね、グローバルサウスには多いと思いますよ。これでもうきっかけにね、逆に言うと、ああ、もうロシアもね、イスラエルもね、やってることは一緒だと。ね、結局、ロシアもね、西側も一緒だみたいになっちゃってね。うん、まあまあ、だんだんね、さらにグダグダになっていくという状況になっていくとね。まあ、まあ、問題はね、それによってね、結局、まあ西側はね、の権威が失墜するのはね、まあ、自業自得なんだけどね。西側というかね、米英仏のね。ただ、そのね、付随、ね、その巻き添えでね、まあ人権がね、とか民主主義が後退していくとかね、そっちがね、やっぱりね、非常にね、問題なのかなというのはね、思う次第です。まあそういう中でね、イギリスの BBC はね、パレスチナのね、武装組織ハマスはね、テロリストとは説明しないという編集方針をね、擁護したということで、ね、これはね、まあ、いいことだと思う。政府にね、組みせずに、こういうことを言ってるのはね、非常にいいことだというふうにね、思います。テロリストと言っちゃうとおかしいあれでね、それ言ったらどっちもテロリストってことになりますよ。イスラエルもね、両方テロリストと呼ぶかね、あるいはね、ハマスも政府と呼ぶかね、まあどっちかですよね、結局ね。うん、まあとにかくね、ハマスだけをね、純粋な悪を呼ばれしてね、だからもうね、これ火に油を注ぐばっかりですよ。ね、このパレスチナの問題だけに火に油を注ぐだけじゃなくてね、結局ロシアとウクライナの戦争だってね、結局ロシアにね、開き直りの口実を与えるというね、いろんな意味でね、火に油をね、これ注いでんだろうというなというふうに思いますけどもね。まあいい加減ね、もうちゃんとした判断できないんだったらね、引退してほしいよね、バイデンさん。まあトランプさんもね、どうかと思うけどね、まあということもね、思った次第であります。明日はね、また、まあ、あと、ね、旧統一教会に対するね、解散命令もね、今日請求されたということですけどもね。まあ、もっとね、早くね、やってくれりゃね、いいんだけどさ、早くやらんけね、こういうことになったということですよね。うん。結局ね、安倍晋三さんがね、暗殺されて、ようやくね、思い越しを上げたということはね、まあ、このね、遅れというのはやっぱりね、本当ね、日本のね、デモクラシーの敗北であったと、言わざるを得ないというのは思いますけどね。うん、本当ね、第三者機関等でね、やっぱりさらにね、ちゃんとね、海をね、出し切っていくと、いうことですよね。自民党とね、やっぱり統一教会のね、というか自民党以外の他の政党もね、も含めてね、きっちりね、やっていくということは大事だと思います。そしてね、また、明日はね、また、なんだ、オンラインズームミーティングもね、ありますね。ぜひそこでもね、お会いいたしましょう。またね、明日金曜日でございますので、ね、よろしくお願い申し上げます。それではね、皆さん、また、明日のズームミーティング、あるいはね、来週もね、どこかでお会いいたしましょう。それではね、また失礼いたします。ごきげんよう。